なほちゃん、これちょうだい。ダメよ。これは友達に誕生日プレゼントにもらったものなんだから。いいじゃん。こんな可愛いポーチ、なほちゃんにはどうせ似合わないんだから。私が持った方がポーチも喜ぶよ。絶対ダメ。なほちゃんのケチ、パパに言いつけてやる。うちに来るたびに私の持ち物を欲しがるいとこの葉月。父親であるおじはそんな葉月を見てもいつもニコニコしているだけ。母が注意をするように言ってもいいじゃないかと、おじが葉月を注意するのを私は見たことがなかった。私は樋口奈穂、32歳。結婚して3年、仕事はまだ続けている。私の会社は産休育休制度もしっかりしているので、子供ができても仕事は続けるつもりだが、まだ子供はいないし、その兆しもない。夫は私より一つ年上で、私の会社の取引先でもある大手企業に勤めている。何度か夫の会社に訪問することがあって知り合い、そのまま交際する流れになって2年後、結婚に至った。結婚式の日、夫を見た葉月は、イケメンじゃん。なんでなほちゃんなんかを選んだの？などと、私の目の前で目をハートマークにして夫に聞いていた。葉月のこういう言動は今に始まったことではないので、またかという感じだったが、夫もまんざらでもない顔をして、鼻の下を伸ばしていたのには、ちょっと眉を潜めた。いとこの葉月は、私の母の兄の娘である。おじが結婚したのは35歳の時。私はまだ2歳だったから、その時のことは覚えていないが、葉月が生まれた時は、すでに7歳になっていたから、とてもよく覚えている。結婚して5年。子供ができなかったおじ夫婦にとっては、待望の赤ちゃん。おじの喜びはひとしおだったのだが、悲しいことが起こった。おばが出産後間もなく亡くなってしまったのだ。妻を失った悲しみと、母親を失った娘を不憫に思うあまり、おじは葉月を溺愛した。母の実家は遠い田舎にあり、祖父母はまだ健在であったが、おじも大学の時から上京してそのまま就職したので、葉月を手元に置いておきたいおじにとって、田舎の祖父母に預けるという選択肢はなかった。それで必然的に、うちで葉月を預かることも多かったのだが、おじは葉月が何をしても怒らない。この子はかわいそうな子なんだ、というのが、いつの間にかおじの口癖になった。母も最初のうちは、葉月を不憫に思っていろいろと気を配っていたのだが、おじのあまりの甘やかせぶりに呆れて、たびたび注意をするも、おじは全く聞く耳を持たなかった。兄さん、いくらなんでも甘やかせすぎよ。これじゃ、どんどんわがままな子になるわよ。いいじゃないか。女の子なんだから、ちょっとくらいわがままでも。葉月はかわいそうな子なんだ。もっと温かい目で見てやってくれよ。と、おじは言うばかり。葉月の方も物心ついてくると、父親が激甘だということを理解するようになって、何を言っても、おじに言えば許されると思っている。だから、母の言う通り、超わがままに育った。子供の時、母が私の誕生日にと、ホールケーキを買ってきていた。いざ食べようと思ったら、上に乗っているイチゴだけ全部食べられていたことがあった。美味しそうだったから先にもらっちゃった。と、葉月はニコニコして言う。全く悪いことをしたという意識はない。こんなことしたらダメでしょう。お行儀が悪すぎるわよ。母が注意すると、葉月は必ずおじに報告した。しかも、母が意地悪したように言うから、おじが母を責めることもしばしば。私も、葉月が赤ちゃんの頃は可愛く思っていたが、葉月のわがままぶりに振り回されることも多く、
だんだんと煩わしく感じるようになった。しかもうちに来るたびに私の持ち物を欲しがる。おじに頼めば何でも買ってもらえるのに、人のものを取り上げるのが楽しいようだ。学校でもそんな調子だから、おじはよく呼び出されていたが、それでも葉月が悪いとは思わない。生まれてすぐに母親を失ったかわいそうな子なのに、先生もクラスの子たちも、そういう葉月に対して優しさが足りない。もっと大きな心で、少しくらいのわがままは許してやるべきだとか言っていた。親バカも、ここまで言ったらどうしようもない。母も、言っても無駄だから、だんだんとおじには意見をしなくなった。葉月も中学に上がった頃から、うちにはあまり来なくなった。きっと母の小言がうざかったのだと思う。それでも、年に2、3度はやってくる。大抵は正月とか誕生日とか、何かをねだりにやってくるだけだが。あれは葉月が高校に入って間もなくの頃だった。私はちょうどその年に大学を卒業して就職したばかり。会社から帰って自分の部屋に入ると違和感を覚えた。なんとなく小物の位置が変わっているような気がした。葉月が来たのではないかとすぐにピンときた。子供の時に私がいない間に私の部屋に入って勝手に物を持っていくということがたびたびあったからだ。私は慌ててクローゼットの中を見る。案の定、あるはずのものがなかった。慌てて母に葉月がやってこなかったか尋ねると、来ていたとのこと。高校に入学したから、お祝いをくれなんて言ってきたの。私の部屋に入ったでしょ。それは見てなかったわ。でも、あなたの部屋には近づかないように言ったのだけど、また何かなくなったの？母も、葉月が私の部屋に忍び入っては、物を持って帰ることを知っていたから、用心はしていたそうだが、急に雨が降ってきて、洗濯物を取り入れている間にいなくなっていたそうだ。高校の入学祝いは受かった時に、すでに渡しているからもうないと断ったので、それで怒って帰ったのかなと思っていたと。お母さんたちに就職祝いにプレゼントしてもらったビトンのバッグがないの。私はすぐに葉月に電話した。葉月、私のバッグ持って行ったでしょ？返して。なんで？あれはなほちゃんにはもったいないかなって思って、私の高校入学祝いにもらってあげただけだよ。こういう時、なほは取っていないとか、とぼけるようなことはしない。もらって当たり前という態度だ。だから余計に腹が立つ。あれは、私が両親に買ってもらったの。だってあれビトンだよ。なほちゃんには全然似合わないじゃん。そういう問題じゃないの。人のもの、勝手に持っていくって泥棒だって前にも言ったでしょ。今すぐ返しなさい。やだよ。もらったものはもう私のものだもん。葉月が勝手に持って行ったんでしょ。こういうのはもらったって言わないの。盗んだって言うの。もう、そんな固いこと言わないでよ。だいたい、高校生の葉月が持つようなものじゃないでしょ。大丈夫。なほちゃんよりは私の方が似合うから。などと、一向に拉致が開かないので、後日、母と一緒におじの家に乗り込んだ。そうしたら、そのバッグはすでにネットで売ってしまっていた。結局、おじに弁償してもらって終わらせたが、それでも葉月を叱らないおじの態度は全然すっきりしなかった。その件で葉月には一人で家に来ることをやめてもらった。母がもう家に入れないと言うと、おじはかなり気分を害していたが、私はほっとした。それ以来、葉月とは年に1、2度、親戚とかの集まりで会う程度だった。
それでも葉月は、高校を卒業したとか、大学入学したとか言って、うちに普通にお祝いを要求してきていたようだ。私はおじに要求したことはないし、もらったこともない。まあ、おじにとっては、可愛いのは娘の葉月だけで、姪の私なんてどうでもいいのだろう。葉月は亡くなったおばにとてもよく似ているみたいで、人目を引く美人ではある。そのことも、おじにとっては自慢だったのだろうし、おばへの思いも相まって、葉月に対して甘々になってしまったのかもしれない。私はおばのことは、なんとなくしか覚えていないのだが、母の話では、美人できちっとした人で、母や親戚たちへの気遣いも細やかな、できた人だったと言っている。可愛い娘を、あんなわがまま娘に育ててしまって、きっとおばは草葉の陰で泣いているだろうと、母はよくこぼしていた。私の結婚式で会った時、葉月は22歳、大学4年だった。しばらくぶりに会って、一段と綺麗になったなと思ったが、中身は相変わらずのようだ。おじの話では、就職も決まっていないという。無理に働かなくても、葉月ほどの美人なら、慌てなくても男が放っておかないだろうから大丈夫だとか、おじは豪語して、いずれお金持ちのいい男に見初められるに違いないとか言っていた。私の夫の両親は、夫が大学生の時に病気で相次いで亡くなっていた。夫は親から受け継いだ家に住んでいたので、そのままそこで結婚生活を始めた。結婚式でその話を聞いたとき、葉月は目をキラキラさせていた。何それ、すっごい有料物件じゃん。イケメンで大手企業勤め、その上面倒な親はいなくて家まであるなんて。と、大きな声で言い、周りの顰蹙を買っていたが、葉月はまるで気にしていなかった。とは言っても、最近は葉月ともおじともそれほど関わりなく過ごしているし、私も結婚して実家を出るわけだから、もっと関わらないで済むだろうと放っておいた。そうして3年経ったある日、母方の祖父が亡くなった。葬儀は祖父母の住んでいた田舎で行われるため、両親と夫と共に出向いた。もちろん、その席にはおじや葉月も来ていて、その夜は久々に親戚一同が揃い、私たち家族とおじたちは母の実家に泊まることとなった。こちらには祖父母の兄弟たちもいるので、その夜は祖父の供養も兼ねて、みんなで食事をとったのだが、少しお酒が入ったタイミングで、おじがいきなり私の前に出て土下座をした。頼む！私も両親も何事かと目を丸くしたが、おじは続けて懇願するように私を見る。葉月が四郎くんの子供を妊娠した。四郎くんを娘に譲ってくれ！と、おじは再度土下座。一体これは何の茶番だと思うが、おじのこの様子から嘘や芝居ではなさそうだ。そうしたら、葉月が夫の横に行って、その腕に自分の腕を絡めて、私を見てにやつく。ごめんね、なほちゃん。そういうことなの。夫の方は目を泳がせて苦笑い。両親はブチギレそうな顔をしている。兄さん、一体何を言ってるのよ！こんなこと許されるわけないでしょ！でも、仕方ないじゃないか。葉月が、四郎くんがいいって言うんだから。幸い、ナホのところにはまだ子供もいないんだし、葉月のお腹には、もう四郎くんの子供がいるんだ。こんなことを許すなんて信じられない。いくらなんでも、やっていいことと悪いことがあるでしょ。親なら叱るべきでしょ。他の親戚たちも、さすがに呆れた顔をしているが、当の葉月はニタニタしているばかり。全く悪いとは思っていない様子。
というか、勝ち誇ったような顔をしている。まあ、そんなに欲しいなら、私としては別に構わないのだが。実は結婚してから、夫のお金のルーズさにうんざりしていたのだ。結婚前に、夫には借金があることは聞かされていた。でもそれは大学に行くために借りた奨学金だと夫が言ったので、そのための借金なら仕方ないと思う気持ちが私もあった。でも、実際はそうではなかった。夫はとにかくお金の管理ができない人なのだ。持ったら持っただけ使ってしまう。それを使ったらもうお金がなくなってしまうと分かっていても、見栄を張って人におごったりする。私も確かに結婚前には何度か食事をご馳走してもらったりしたことはあったが、きちんと計算して管理してた上でのことだと思っていた。生活費は一応毎月もらっているが、会社の後輩におごったとか、友達と立て続けに飲みに行ってお金が足りないとか言って、すぐに貸してほしいと言ってくる。ある時、夫のお給料も私が管理して、お小遣い制にしようと提案したが、すぐに却下された。冗談じゃない。俺は社会人だぞ。お小遣いなんてありえない。同僚にもそんな奴がいるが、ああいうのを聞いてると、男として情けなくなる。でもあなた、お金の管理全然できないでしょ？そうでもしないと、貯金もできないわよ。貯金？別に貯金なんて必要ないだろう。それじゃあ、将来子供が生まれた時どうするのよ。そういうのはその時に考えればいいんだよ。子供のためになんて言ってケチケチしてて、できなかったら我慢した分損じゃないか。損って。ああ。でも、お金ってなんでこんなに早くなくなるんだ？親父とお袋の保険金も、あっという間になくなったし。え？この言葉で、夫の借金が奨学金だというのは嘘だと分かった。大学の費用は親がとっくに払っていた。ただ親が亡くなった時に保険金や親の残した貯金があって、1000万近くのお金が夫の手に入った。それまでは普通にお小遣いで生活していたのだが、いきなり入った大金に夫は浮かれた。夫には1000万が途方もない大金に思え、欲しいものを次々に買ったり、高いレストランやホテルに泊まったりして、お金を使うことの優越感を覚えてしまった。夫はその時の高揚感が忘れられず、浪費癖が身についたのだ。そのうち足りなくなったら借りるを繰り返して、瞬く間に借金が増えた。この話を聞いた時は、さすがに呆れた。それでも、なんとかこの浪費癖を直そうといろいろ試みたが、ダメだった。うるさく言うと、しまいには逆ギレする始末。私は節約して貯金もしっかりしたいタイプだから、借金しても平気でいる考えはどうしても受け入れられない。それでここ1年くらいはよく衝突した。こうなってくると、いろいろと価値観の違いも気になってきて、夫への愛情はそれこそあっという間になくなっていった。ここのところ帰りも遅く、隠れて誰かと電話したりしていることもあって、もしかしたら浮気しているかもと疑ったことはあるが、さすがに相手が葉月だとは思いもしなかった。でもまあ、こんな夫、欲しけりゃくれてやるわ。まあ、そんなに言うなら OK ですが。なほ？何を言ってるの？だってお母さん、考えてもみてよ。いとことできちゃう夫なんていらないでしょ？気持ち悪い。あ、まあ、そう言われればそうだけど、でもね。私の言葉に母は確かにとうなずくが、どこか納得できないという顔もしている。
でもね、おじさん。この人には多額の借金がありますが、本当にいいのね。借金？それも一緒にもらってくれるんだよね。ちょっと待て。今はまだお前の夫だ。そんなのはお前が何とかしろ。葉月にそんなものを背負わせられない。兄さん、何言ってるのよ。いくらなんでも勝手すぎるでしょ。いいわよ、お母さん。おじさんこそ本当にいいのね。シロの借金は私が清算するということで。もちろんだ。借金はお前が清算して、シロ君は葉月に渡せ。了解。ではあの家は私がいただくので、このまま夫を引き取って帰ってください。は？実は1年前に、夫の新たなる借金が発覚した。しかも結構やばいところで借りていて、かなりまずいことになっていると、夫が泣きついてきたのだ。その時に、結婚してからどうにかこうにかやりくりしていた貯金、と言っても、ほとんど私のお給料からだが、それで清算する代わりに、家の名義を私にしてもらった。いわば、借金の型のようなものだ。夫の名義のままだったら、いつか勝手に家を担保にお金を借りたりして、身動きできなくなると思ったのが大きな理由ではある。その時に、もし離婚になっても財産分与は一切しないという念書も作った。何もなしで建て替えても、夫がきちんと返してくれるとは思えないから、代わりに家の名義を変えさせたのだ。案の定、毎月少しずつ返してもらうことになってはいたのに、お給料日になると、ああだこうだと言い訳して、結局まだ1円も返してもらっていない。多分、私のお金だから返さなくていい。家の名義はどちらでも生活に関わらないとでも思っていたのだろう。どういうことだ？いや、借金の方にナホに家をやったんですよ。でも、まさか、こんなことになるとは。それじゃあ、これからそちらでお世話になりますね。と夫は、まるで他人事のようにヘラヘラしている。まったくどういう神経しているのやらだが、こんな人だから、葉月に誘惑されて、ホイホイと捕まったのだろう。家の評価額から、借金分の金額を引いた分にかかる贈与税も私が払ったの。だからあの家はもう名実ともに私のもの。もし葉月と住むなら買い取ってもらうわよ。もちろん、正規の価格でね。どういうことだ？まあ、簡単に言えば、家を担保に私がこの人にお金を貸したっていう感じかな。じゃあ、借金というのは、ナホに借りている金ってことか。うん、そういうことになるわね。で、あの家で清算ってことで、遠慮なくいただくわね。嘘でしょ？じゃあ、家ないの？どうするのよ、パパ。それは。家がないと聞いて、おじも葉月もやけに慌てている。何かあるのだろうか。手に入ると思っていた家がないのは当てが外れただろうが、おじにはれっきとした家がある、と思っていたら、おじが青い顔をして、また土下座をした。頼む！家も譲ってくれ！ただで！はあ？俺たち、もう住むところがなくなるんだ。何の話かと思っていたら、おじの家は借金の抵当に入っていて、今月いっぱいで明け渡さなくてはいけないらしい。今まで葉月のわがままを聞いて、何でも好きなものを買い与えていたツケが回ってきたのだ。おじは3年前に定年退職しているが、その退職金もとっくに使い果たしたとのこと。どうしようと思っていたところに、葉月から妊娠報告と、相手が私の夫であることを知らされた。
幸い、夫は大企業勤めだし、給料もそこそこあるだろう。家も夫の持ち家のはずだから、葉月ともども、そこに転がり込めば、これからの生活も安泰だと思ったので、今日みんなが集まった席で、夫を譲ってもらおうと考えていたそうだ。後で、私の夫を葉月が奪ったなんてみんなに責められたら、葉月がかわいそうだから、ここでみんなに、葉月のお腹に子供ができたと言って、自分が頭を下げれば、みんな納得するだろうと思ったと。そんなんでみんなが納得するわけもないだろう。それがいい年をしたおっさんの考えることなのか、と呆れていたら、今までずっと静観していた父が口を開いた。さすがにこれはいただけませんよ、お兄さん。葉月ちゃんももう子供じゃない。いい加減目を見開いて、善悪を諭してください。親が一緒になってこんな非常識を容認するなんて、ありえない。父は基本的に寡黙な人で、あまり多くは語らない。でも母とは、あうんの呼吸というか、言わなくても通じ合っているのだなということがわかる夫婦だ。私は両親のような夫婦になりたいと願ってきたのだが、この夫とでは到底無理だ。今まで、妻の身内だと思って見過ごしてきましたが、これ以上、私の娘を傷つけるようなことはやめてください。今後一切、うちとは関わらないでいただきたい。それは。今度ばかりは、とても許せることではない。もう縁は切らせていただく、ということです。あなたもその男も、あなたの娘の顔も二度と見たくない、と言っているんですよ。わかりますよね。すごく穏やかな口調ではあるが、怒りを抑えているその声には、有無を言わさない凄みがあって、そこにいた全員が黙り込んだ。普段あまり意見を言わない人の言葉って、なんだか重みがあるなと感じる。ただし、娘を傷つけたことに対する責任は取ってもらいますよ。責任って、そんな、親戚じゃないか。親戚だから余計許せないってこと、わからないのかなと思っていたら、今度は祖母が本当にやりきれないような顔をして。まったく、あなたって子は情けない。うちももう、あなたたちとは縁を切りますよ。と言い放った。母さんまで、そんなこと。そうだ。なんならこの家を売って、その金でみんなで一緒に暮らそう。親戚一同が睨んでいるこの席で、こんなことを言えるなんて、ある意味すごい。なあ、母さんだって、父さんが亡くなって一人じゃ寂しいだろう。ここには、近所に私の兄弟たちもいるから全く寂しくないわ。今さらよその土地になんて、誰が行きたいもんですか。そんなこと言わずに。兄さん、見苦しいわよ。まったく、今頃天国でお父さんが泣いてるわ。今すぐここから、葉月とその男を連れて出て行きなさい。うちの敷居をまたぐことは、二度と許しません。おばあちゃん、かっこいい。なんて、私は心の中で拍手した。その祖母の言葉とともに、おじと葉月と夫は、親戚たちにその場から追い払われた。その後、速攻で離婚成立。離婚届はおじの家に父が持参し、有無を言わさず夫にサインをさせた。まあ浮気をしていたんだから、とやかく言える立場でもない。ついでに、夫と葉月に慰謝料の請求書も渡してもらった。それを見ておじは青くなっていたが、元井元夫に、家どころかさらなる借金が発覚したようで、
おじは元夫に怒鳴りまくっていたそうだ。でも元夫は悪びれもせずヘラヘラしていたようで、父はもう相手をするのも馬鹿らしくなって、元夫がサインした離婚届をもぎ取るようにして帰ってきたと言っていた。とんだ迷惑をかけて申し訳ない。家も速攻で売却した。私が立て替えた元夫の借金や贈与税の倍以上のお金が返ってきて、ちょっとは気も晴れた。でも、家を売ったことを知った元夫が、お金を返せなどと言ってきた。俺がお前に払ってもらった借金より、家を売った金の方がずっと多いだろ。その上、慰謝料まで払わせて、ずるいじゃないか。もともとは俺の家なのに。身から出たサビでしょ。私はその分嫌な思いをしたし、あの時はあなたも納得して名義変更したじゃない。名義変更したってそのまま済むんだから、借金払ってくれるならそれでいいと思ったんだ。まさか売っちゃうなんて、ひどいじゃないか。私のものを私がどうしようが勝手でしょ。今更文句言われる筋合いはないから。離婚を視野に入れてなかったのだろうが、自分が裏切り行為をしたのだから、自業自得というものだ。その後、葉月からも、なんなのよ、あの男。結局いいのは顔だけだったじゃない。何の話？取引先の既婚女性と浮気していたのがバレて、相手の旦那に会社に乗り込まれて、会社もクビになって、最低最悪のバカ男。あらまあ。よそにも手を出していたのか。まさにクズを。借金だらけで、とんだ不良物件押し付けてくれて、あんな男返すから、パパが払った慰謝料返してよ。とわめいていたが、もう返事もしないで切って、そのままおじも含めて3人ともまとめて着信拒否にした。なーにが押し付けてくれて、だ。頼みもしないのに誘惑したのはそっちだろうが。ってまあ、もらってくれてありがとうって感じなんだけどね。後日、母から聞いた話だが、おじの家は抵当に取られて3人とも追い出され、今は6畳一間で、今時風呂もない安アパートで、3人で朝から晩まで働いて借金返済に追われているらしい。それでも葉月は働くのを嫌がるわ。役立たずなのに反抗的だから、すぐにバイト先もクビになるらしい。妊婦様さながらで、職場でも、私妊婦だからできません。などと言って何もしないでいるそうだ。そりゃクビになるわ。この先親になるというのに大丈夫なのかね。最近では、おじにも暴言ばかり吐いているそうだ。育て方を間違った、と、今になっておじは母にこぼしてきたそうだが、母は知ったことじゃないわ。もう連絡してこないで、と言って電話を切ったと笑っていた。ほんと、気づくの遅すぎだわ。私はもうあの人たちと関わることはない。まとめて縁切れてすっきりしたわ。気分転換に近いうちに両親と一緒に旅行にでも行こうと話している。リフレッシュしてこれからの人生楽しみながら生きていこう。